どうも様、オクチャンネルだー。今回なんですけども、ロト6、ロト7当選結果見ていきたいと思います。で、はい、今回なんですけども、まあ、ロト6とね、ロト7、今週の分、いわゆる木曜日の分と、で、金曜日の分、同時に出しますと、いうことでございまして、まあ、最近すいません、本当にね、ちょっと私事ではあるんですけども、まあ、ちょっと体調不良が続いていたり、で、仕事の予定が入っていたり、プライベートの予定が入っていたりと、ちょっと今回ね、本当に、まあ、いろんなものがガッと固まったような、一週間だったなと、いう感じでございます。はい。で、まあ正直ね、ちょっと最近、まあコロナのね、頃に比べると、やっぱりまあいろいろこう外でね、人と会うなんてね、仕事も増えてきたりとか、まあプライベートもそうだったりするんですけど、まあそういうのをね、まあ常にもう毎週毎週ぐっとあるわけではないので、まあそういう時期なんだなというふうにね、思いながらではありますが、まあそういった時ね、こういうふうに動画ちょっとこうリスケさせていただいたりとかさせていただきますが、まあ自分自身ね、やっている、挑戦に関しましては止めるつもりもありませんので、しっかり続けていきたいなと思っております。では早速ですね、ロト6から始まって、そしてロト7ですね、当選結果見ていきたいと思います。即戦金、はい、行きましょう。まずは1926回のロト6当選結果ですね、こちらでございます。はい、当選番号は2、18、20、24、26、29だったねということでございます。で、出現の方1、10、20、20、20、20、そしてボーナス数字も20ということで、もう20のあれかいだねというところでございます。そして奇数偶数割合は、偶数奇数と、最近ちょっとこうなんかがある程度固まって1個だけおまけみたいなね、流れが多いのかなというところでございます。そして出現濃厚エリアなんですが、こちらでございます。まあここもね、全然問題ないなというところではあるんですが、まあちょっと6列目29始まりなので、普段はまあ一番ミニマムで27なんで、だから結構ちっちゃいの出たなという感じでございます。では、出現トップ5の解説どうだったのかっていうと、こちらでございます。で、今回上手に、選ぶことができたとしたら、2、18、24の5等だねというところですね。ちなみに、前回ですね、いわゆる前回の木曜日のに関しては、まあ4等は取れたということだったので、まあちょっと流れとしてはこっちから離れてきてるのかなというような印象。で、さらにトレンドの方はこちらでございます。で、トレンドの方に関しましては、上手に選ぶことができたら2、18、24、26、20、そして22ということで、2等いけるぞと。トレンドやったら1個だけ落としているぜというぐらいの程度なので、まあ、ここはここでいいんじゃないかというところでございました。で、さらにこちら。はい、出現の順位ですね。トレンドの方で、取った順位だったら何位のもの出てたのっていうか、2位、6位、1位、1位、7位、0位、2位ということで、決していつもっぽい感じのよく出てやがるぜっていう上位たちだけで集まった回ではなく、6位だったり7位だったり、0位だったりしたものがね、結構出ているので、まあ少しトレンドから選ぶことはできるんだけども、順当な番号が出たよと言われるのと、そうではありませんという、ちょっとまあ若干むずいんじゃないっていう感じですよね。はい。では、私ね、今回もしっかり購入しております。エリア購入法、アミプラスロト6バージョンで購入した番号、見ていきたいと思います。まずは私、購入したジョーダン、当選結果は、こちらマジ？マジ？いや、なんか足りないよね。なんか足りない。A も、F も、I も、どれも足りねえぞ。っていうところでございます。で、今回からね、下段の方、ちょっと修正させていただきましたので、今までは下段の左、右みたいな感じで2つ、やっておりましたが、今回から1つにまとめさせていただきます。では行きましょう。私が購入した、エリア購入法、アミプラス、下段、当選結果は、こちらー！はい、反省会です。やだなぁ。ロト6の動画の反省会やってから、全部終わってから次、ロト6。あ、ごめんなさい、7つなぎますので。はい。
で、一応ロト6の、変化法、まず見ようかということでこちらでございましたということで、今回ですね、いわゆるエアポケット難しいよねって、最近出てないよねって数字で言うと20番と、29番が出ていました。で、残りの2と18と、24で、26に関しましては、まあ順当に、まあ出てたよねっていう番号が出ているというところでありますが、26がね結構今出てるからここだよなという感じで、これ出るんだって感じでした。僕からしたら結構、いやこれ出ないかなと思ったんですけど、甘かったなという感じでした。では変化法から拾っていくとどうだったのかっていうのがこちらでございます。はい、24、そして26、そして18ということで4つは拾えていたので、まあ変化法、まあきっちり抑えれたらよかったよねというところでございます。では、削除してはいけない数字等々はどうだったのかというのがこちらでございます。まず前回の当選番号から2と18と26の3、3つ出たんでね、かなりすごくないと。で、トレンドの削除してはいけない数字で2と18と26で、3つ出たんで、今回かなり、参考になったんじゃないかなというところでございます。では、一方逆で変化、一方逆で削除案どうなのっていうのがこちらでございます。で、前回細部の出現ランキングから20、22、26、29、4つも出上がったと。で、トレンドトップ5はこれがね、逆に綺麗で0個。で、トレンドの順位ですね、の削除見込みどうだったかっていうと、18、26、29の3つだったと。で、変化法の方で見ると20と29の2つだったねというところだったんですけども、まずちょっと反省会をするのに、いつも削除数字ボンって出してたんですけど、それちょっと今回あえてやっていないのは、今からちょっと改良した部分も説明したいので、それのために出しておりませんという感じです。 こちらでございます。で、一応今回から、まあ、ちょっとロト6とロト7で、まあいろいろ微妙に変えていますが、やっぱり やり続けてるところでロト6って本当に難しいなと思ってます。で、自分の買い方的には、まあ、全ての数字は最低限買わないと丸取れないよねっていうふうには思ってる部分あるんで、で、それと非常にロト6が相性で悪いなというふうに感じているんですよ。なんかまあちょっと抜本見直さないといけないなというふうに思ったんですが、やはりでもまあ全ての数字を買ってたまたま並びましたよっていう、そのたまたまを意図的に起こすためには全部の数字を買わないといけないっていうのには僕は変わりないと思ってるので、最低コスト削く、覚悟は持ってやってます。はい。で、一応まあ順当に削除数字ですね、まず今回のまあ何がダメだったのかっていうと、削除数字は18番取られていました。これは間違いないと。で、削除数字はそこだけにするんですけど、まあ前提、やはりまあもっと絞り込んでいかないといけないということで、下段に使用する幅を狭くしようというふうに考えました。なので一応この表の上の、ところにね、グレーになってるラインのところですね、これはもう、まあ、削除数字含むなんですけど、いわゆるもう使用しない、下段には使用しない、上段だけでいこうというふうに、やってます。で、何がまあ良くなかったかって、要は逆に言うとこの買い方で、このグレーのラインじゃないところに番号がバーンと集まった場合、結構いけるんじゃないかというふうに踏んでいるんですけど、うまいこといかないもので、まず削除数字で1個18番取られてました。で、いわゆるエリア内とエリア外で分けますと、エリア外のところに、20番、29番、で、26番ね、これ4つも取られてたんですね。だから、あ、やっぱり寄せるのってむずいなっていうふうに、まあ、改めて思っておりますが、ただ、今回、個人的に、下段のね、当選結果を見たときに、あ、これちょっと脈あるかもしれないというふうに僕は思ってます。はい。要は、ここの中に入っていれば、ですよ。かなりの可能性で、組み合わされる確率高いんじゃないというふうにちょっと感じたので、まあ当分ちょっとね、外すことも多くなるかもしれないですけど、これでいきたいなと思ってます。とにかく絞り込むんだと。やっぱりまあこれに尽きるんですよ。ただ使わないっていうのと使いつつ絞るっていうのはちょっと違うので、まあコスト的には正直ほとんど変わらない状態です。なので、まあ、当分これでね、年内、まあ、突っ走ってやろうかなと。まあ、たまにあるんですよね。今回結構ハマったやん、みたいな。削除数字大成功。ね。で、近くに寄った。でも結局、だから下段の方でフォローするにしても、幅が広すぎてフォローしきれないっていうのが実際起きているので、それをちょっと改善していきたいなというところで下段を新たに設けたので、まあ、ここでちょっと勝負していきたいなというふうに、まあ、考えてます。まあ、
何でもやらないとダメなんでね、はい、まあ、あの理論だけじゃダメなんで、挑戦して結果して見て改善するっていうのがまあ非常に重要なことなのかなと思っております。では、今回の当選結果なんですけどもこちらでございます。はい、今回ねキャリーオーバー出ました。はい、3,795,5871円でございます。1等0口でございます。そして2等が6口出ておりまして、1,234,7500円で、3等が175口で45,7100円で、4等が1万飛び554口で8000円、5等が18万飛び、699口で1000円でございましたという形でございます。では引き続きましてロト7の動画お送りいたします。即戦金、はい、行きましょう。ロト7ですね、当選番号を見ていきたいと思います。こちらでございます。当選番号4,7,8,11,21,23,35、そしてボーナス値が10と24でございます。出現の方としては1,1,1,10,20,20,30、奇数偶数割合は偶数ということで、まあ出現の方見ていても別にあれかいじゃないで、変な、まあ例えば、3つ出ましたねっていうのが、もう1桁出たわけでもないで、奇数偶数割合も、奇数強めの偶数2つなので、別にめちゃくちゃベーシックな感じですね。なんかまあ1が3つ出るっていうのがちょっと踏みにくいなっていうのはあるのかなっていうところなんですけど、出現濃厚エリア見ていくとこちらでございます。でも、ここも見てても全然問題ないですね。まあど真ん中とは言い難いですけども、まあ多少ねこう真ん中寄りなのか、まあ前後ろなのかどっちかっていうと言い出したらきりないんですけど、まあまあ順当に収まっていると。で、さらにこちら、トップ5ですね。で、一応ここで上手に選ぶことができた4、7、21、23、25、そしてボーナス数字10ということで、4等狙えますけど、4等です。4等。4等狙えるというところですね。で、まあ、ちなみに前回は1、3、9、10、15、35、そしてボーナス19、28の2等は狙えていたということで、まあ、ちょっと前回細分が、まあ、少し流れじゃなくなってきてるのかなという感じもしてます。で、さらにこちら。はい、出現が少ないアンダー5なんですけども、まあ、色、点灯しておりませんので、やっぱり難しい番号は出てないから、まあ、今回結構マスだったのかなというところでございます。では、トレンドなんですけども、こちらでございます。で、トレンドで今回ね、上手に選ぶことができたら、4、7、8、11、21、23、35ということで、1等いけますぜと。やっぱりまあ、優秀ですね。トレンドがやっぱりまあ要になりつつ番号を選ぶっていうのが非常にいいことだし、じゃあ今回傾向を見てると面白いなと思ったのが、まあ3位のところでボーナス数字10取られていますが、ボーナス数字極端な話1個取られても問題ないので、まあ3位全潰しでいって、で基本2位のとこから番号をピックアップしてたら4,7,8,21,23で35という形でございますから、まあ11は取れないかなという雰囲気はありますけども、まあそれでも結構デカデカと狙えるので、やはりまあトレンド、注目すべきは僕は2位のところ、この辺りはもうかなり張っといた方がいいよというふうに思っております。では見ましょう。私今回ですね、エリア購入法網プラスロト7バージョンで購入した、上段下段で見ていきたいと思います。では見ましょう。私購入したロト7エリア購入法網当選結果はこちら。あーじゃっかいかなんと言っていいんかわからんぐらい悔しい。じゃマジ悔しいんですけど。だって欲しいよね。A めっちゃ欲しいじゃん。だって81,21でしょ。 B も欲しいじゃん。4,7,20。これだから結構ワンチャンでかいの狙えたんじゃないっていう布陣ですよね。やばいな、やばい。では下段見ていきたいと思います。では見ましょう。私エリア購入法網プラスロト7バージョンで購入した下段当選結果はこちら。さあかー、ありがとうございます、ありがとうございます、よかったはい、反省会ということです。まあひとまず当たりなんですけど、まあちょっといろいろね話したいこともあるんで、また後ほどいろいろお伝えしたいなと思っております。ではまずこちら、変化法で見ると実際今回ですね、これはこれでちょっと目新しい出方してきたなっていうやつらもいるんですけど、まあ4、7、11あたりが、まさにこう隣物の数字が出たと。で、同じ数字出ましたねっていうのが、8でしょ、で21でしょ、で、23、
だったと。で、まあ、35もそうですね。で、あるからして、まあ、やっぱりまあ変化法強えじゃんと言わざるを得ない。で、さらにこちら。はい、重複分を省いていくと、ここにもう本筋7つ、ばっちりありますぜということだったので、まあ、ちょっとこの30ね、何個ある中で、これは、ちょっと難しいんですよね、選ぶのね。それを行動するかっていうのが、いろいろまあトレンドだったりとかの解説から、番号をこう抜粋していくっていう感じなのかなと思ってます。では、削除数字のまとめなんですけども、こちらでございます。はい、まずこれね、前回当選番号からボーナスのところの、23番から1つ出てると。で、前回細分の削除しにくい数字、こちらに関しましては0個だよと。で、トレンドの削除しにくい数字の方からは、4つですね。4、8、10、21。で、削除見込みどうだったのかというのがこちら。で、削除見込みトップ5は、16、20、25の3、この3つはもう全然 OK と。で、ただしトレンドの削除見込みですね。ここは2個、24と35でやられていた。で、トレンドの、3回以上ですね。1と15、ここは0個。で、変化法の見込みも、これも、0個だったと、いうことだったので、まあ、変化法、あ、ごめんなさい、削除見込みとしては、非常に良かったんじゃないかという感じはしております。で、さらにこちら。はい、一応まあ、解明の方なんですけど、一応どこ反省すべきかとなると、まあ削除数字としての削除エリアのところに35と24取られていたので、ここは厳しいと。で、ただ、ただですよ。今回結構寄ってたんですよ。81、21。で、23、4、7。ここめちゃくちゃ近くなってた。そう。だからまあさっきロト6でお話ししたように、要はできるだけ絞り込むエリアをまあ拾いながらに狭くすればするほど、例えば今回のこのパターンだったら結構バーンって拾える可能性が高いんで、ロト7はまだ寄せやすい感じはするんですよ。まあ、別にね、すごい当選したわけじゃないんで偉そうに言うことはできないですけども、まだ比較的いいんですよ。要は母数がそもそも違うから。やっぱ違うんだね。43と30なら全然違うからね。そう。だからこの辺りがやっぱりまあ肝になってくるのは、ロト6は寄せ方ですね。ロト7は、まあ、一緒なんですけどね。寄せ方なんですけど、もうちょっとだから自分のこう攻略法をちょっと改良しないといけないのかなっていうふうには、まあ、ちょっと費用がね、違うからね、同じ感じでやるとちょっとまた偉い目に遭うっていうね、ところがあるので、まあ、そう、コスト上げればいいってもんじゃないですけどね。まあ、とはいえ、まあ、絶対に当たる、必ず絶対当たるんですよっていう買い方がもし存在するんだったら、いや、コスト上げた方が、まあ、いいかなとは思ってるんですけど、その絶対がね、その、ないんでね。だからまあできるだけ小コストにしたいんですけど、まあある程度やっぱ定期的な見直しなんかとかはね、まあ自分でやってみて、あ、違ったなーっていうのをこう感じるためにはやった方がいいのかなっていうふうには、日々思っております。では、こちらですね。ロト7なんですけども、なんと一等一口出ております。36,321,6400円。素晴らしい。おめでとうございます。めちゃくちゃテンション上がるだろうな。この、だから何曜日に入るか分かんないですよ。月曜日なのか火曜日なのか分かんないですけど、ネット購入の場合ね。でも取りに行くって言っても、もちろんそれから何日かはね、お時間かかりますっていう話なんですけど、だから猶予あるんで、基本。何に使うかとか、どういう風にした方がいいかっていうのは、もう本当に、布団の中で震えながらね、考えるっていうのがね、まあいいんじゃないかなと思っております。まあそれがまた一つの、ね、醍醐味になったりするんでね。はい。では、2等なんですけども、5口出ておりまして、11,968,400円。3等が159口で526,900円。で、4等が6,292口で7,800円。5等が95,260口で1,200円。6等が162,000飛び45口で900円。キャリーオーバーが0。はい。なんですけど、別にこれは全然いいんですけど、後藤もちょっとなんかね、金額あったら嬉しいなーって思った次第でございます。はい。では、今回ですね、ロト6とロト7。まあ、本来はね、一本ずつ出す方が見やすいとは思っているんですけども、まあ、ちょっとすみません。もう、いろいろバタついてる中だったり、まあ、体調不良がね、一番でかかったですね。そう、なんか結構年取ると、いろいろまあ若い時とちょっと症状違うよなとかって思ったりするんですけど、最近なんか何って言われたら、僕結構でかい風邪ひいた後に口が荒れるみたいなのがあって結構かさつくんですよ。だから結構リップ離せないなと、まあ日々やってはいるんですけど、なんかその、まあ体調悪い時とかってこう、そういうのに気張らないかやらないじゃないですか。だからなんかめっちゃかさつくから、あ、これってやっぱまあ年齢だよねとかっていうふうにね、思ったりはするんですけど、
まあ、まあ、先ほどね、ロト6の方でも申し上げさせていただきましたが、自分自身やっぱりまあ、凝り固まったやり方とかに固執してしまっていることも多かったり、そういう方もいらっしゃるんじゃないかなと思ったので、本当にね、まあ、さっきね、言ったまあ、体調不良の症状が変わってきたよねっていう話と一緒で、なんか考えることがめんどくさいとかっていうことっていうのも一つあったりするので、まあいろいろまだまだね、アイデアとかいっぱい持ってらっしゃる方多分たくさんいらっしゃるだろうし、まあ自分よりも非常に効率のいい買い方されてる方なんかもっといらっしゃると思うんですよ。だからそういうのは、もうどんどんある程度ね、試験的なスパンで、まあ変更で絶対やっていった方がいいし、で、本当にまあ自分自身もまあ高額当選したこともあるし、やっぱり外れてることが実際あるんですよね。どちらかというと外れてる方が多いので、まあその外れをどう取るかですね、その学びとして、そのまあこういうやり方の方がまあ効率良かったし、もちろんその運がまあ付き物の宝くじではあるんですけど、まあそこに、その、運をね、どう自分の方にこう寄せれるかっていうのも非常に大切なことだと思いますので、まあ日々改良だったり成長していくことはまあ、やっぱりまあ、いいことなんじゃないかなと思っております。では皆様、来週のロト6、そしてロト7、まあ別々に出すことの方が基本でございますので、そちらの動画でお会いいたしましょう。皆様、ご視聴いただきましてありがとうございました。